こんにちは、あるいはこんばんは、生体院ワンドウです、まあ、iPhone のメモリーが心配になるほど大量に動画を荻窪くぼから帰ってきて疲れ果ててるのに撮らされております。スタッフの質問箱に来たら質問ね、これなかなかでもね、もうやるぜって決めないとできないからね。できないです、今この状況下のそうそうなんだよ、本当にもうマジで忙しいからね、店がだ余分なことさせるのが申し訳ないなって思うぐらいの忙しさです。はい、ということでね、動画のストックもね作らないと。そうなんですよ、です夏休みが欲しいんです僕。もうほんと行った嫁の実家でライブ配信とかしなきゃいけなくなっちゃう。6時になったから、はい、じゃあちょっと今日はね動画のストックがないんでライブ配信したいと思います。そんなんなっちゃうと困るでしょ、ね、ということなんで、じゃあですね、来てる質問にお答えしたいと思います。じゃあ読んでください。ちょっとまとめさせていただきます。おまとめがち、はい、似たような質問ってこと。そうです、はい、この前似たような質問じゃなかったけどね、あのね、お母さんが絡んだやつは。院長っていうくくりのあれ、院長枠なん、院長枠です、直で院長のところ投げてこいって話なんだね。それはつまりはスタッフに聞きたかったんだよ、きっと。そうですかね、きます。はい、お願いします。在宅で事務仕事をしているものです。はい。一日中床に座って仕事をしているのですが、腰が痛くて辛いです。だろうね。腰に負担をかけない座り方や痛みを取る方法を教えてくださいっていうのと、うん、いつも動画楽しく拝見しています。はい。荻窪店で施術を受けさせていただいており、はい、椅子に座るときは足を組まないようにと教えていただきました。深く座りましょう。はい。いただいたのですが、うん、床に座るときの注意点があれば教えてください。なるほどね。はい、床ですね。床系ね。はい。はい、床に座るな。以上です。ありがとうございます。ご視聴ありがとうございました。あのね、ダメなんだよね、床に座っていいことなくて。でまず正座ダメ、あの崩したさ、正座崩したお姉さん座りダメね。で体育座りもダメ、ないんだよ、足伸ばすかあぐらだけでしょ、ないのよ。ないです。床でこういう姿勢でも、床っていうのは寝っ転がる場所なんですよ。だから日本人ってさ、こうマナーとかさ、まあ、礼儀作法とか正座ってこうあるじゃない。あんなんね、下半身のね、まあ、足のね、あの血流悪くなるから。だからね、みんな足が短かったわけ、昔は。まあ、この昔をね、こう象徴する、江戸時代じゃ巨大な男なんだけども、この人はね。でね、足を長くするために、
あの椅子生活に切り替えるというふうにこう言われてるの分かるかな、それ。ということはどういうことかというと、やっぱ血流を損なっちゃうんだよね、床に座ってるの。なんで床に座ってこういう姿勢がいいですよっていうものが、そもそも床に座ることがもうそもそもあんま良くないよってこと。床で仕事じゃダメだって。テーブルと机買おう。多いですね、この在宅になって。いや多いよね。だから腰だ背中痛いだとかあるけど、でそれもね、腰が痛くなる背中痛くなるいろいろこうあると思うんだけど、あのどうやって治すんですかみたいなのは整体院に来てくださいなんですよね。そうですね。あの要するにね、セルフで解決できるものなんてないと思ってるんだよ。だから来てくれた人に、じゃあまた、じゃあ最初のうちは1週間10日後来ました、で同じ人がこういう感じでやりました、じゃあこういうストレッチをやりましょうとかね、そういう、セルフ整体はその個人宛にしか絶対言わないのよ。なので来ないと答えられないっていう。そう、セルフで痛みを解決できるっていうのをね、ただ腰はこうやったら痛くなくなりますよって、その結果が腰であって原因が腰じゃないんだよね。まあ、腰のそのものの時もあるけどね。なんでその来た人それぞれに、まあ、カスタムしたアドバイスをするので、あのセルフ整体を聞かないでくださいって感じ。こっちが勝手に発表する施術整体とか美容整体をね、真似して別に特に危険ないですよっていうやつだけど、そうじゃないとね。いやーだって、いや小林さんちょっと悪口になっちゃうやつだ。悪口になっちゃうんだけどあのこいつ首痛いんですよっつってね、超まあ有名な整体師のですね、首痛を3秒で治すみたいなな、はい、あ見て、セルフの見て、お前首痛めてたかねみたいなだね、院長も痛めてましたよ。じゃあ俺はこんなんやったら痛めると思ってやってないですよ。でどれどれさ、あマジ痛いじゃんこれだからね、もうセルフをねとかね、あとよくあるね、何秒で解決的な、ダメ、ああいうの信じないで本当に。あのね、無責任だから。そこであなたが怪我しても動画見て勝手にやっただけだから、何の責任もないんだよ。責任大きがねえから言えるだけだから、だからそれね、よくないよ、本当良くない。セルフをね、求めないでくれ、本当に。来たら教えてあげる。その、あなたそのものの、ね、個人用の教えてあげる。来てないと教えられない。もう、やらしい話だけどね。ただじゃ教えられねえよじゃなくて、合ってるかどうかが分からないから指示がカスタムできませんってことなんですよ。な。無責任なことはね。そうだね。それはね。だ俺、セルフをね、で、どこどこ直すだなんだっつってるやつね、マジ。頭どうかしてんだろ、正気かと思ってるからね。これで怪我させたらどうすんだろみたいな。で腰痛なんか特にそうだけど、内臓疾患だったらどうすんの、何にもできない、何にも。それでも痛みが緩和したりするわけだよ。でも内臓疾患をそのままほっぽっといて、痛いたんびにじゃそれやってちょっとなんか緩んだ気がして、でじゃあ重篤な病気になっちゃったっつったら、もう誰が責任取るのって話よ。この動画見てとバカ野郎かっつうんだよな。そんな動画出したやつみんな本当訴えられればいい。ということで我々はですね、基本的にはセルフ整体をまず推奨しないってことと、どこどこが痛い、どこどこが痛いっていうのに対して、それは痛いっていうのが結果であって原因は別の場所にある可能性があるので、ここ痛いのどこできますかっていうのに対して、見なければ何とも言えませんっていう。見てもう何ともできない場合もあるよ、場合によってはね。うちは美容整体院だから痩せるがメインなんで、その治療系の整体院ではないからね。なんだけどそういった話も飛んでくるけどね、まあ、まあやるんだけどね、結局来ればやるんだけどね、ということなんだけども、まあ、そういう人はね、本当来てからの話ですねっていうなっちゃうんです。すいませんけど、すいませんけど、ただそのセルフでこれをこうするとこういう解決しますよっていう動画やると伸びるんだよ伸びんの腰痛を。そうそうそう、ね、こうそういうことです。もう隠す必要ないですよ、伸びんの腰痛を何秒で解決、このストレッチで全部解決みたいにやったら伸びんの決まってんじゃん。だってみんなさ、みんなタダで直してんだもん。そんなの分かって、気持ちは全然分かるし、これに対してこれだってはっきり分かってるんだって、別にやってもいいんだけど、まあ無責任なやつがそういう動画出しますから。うちではないですね、うちはね、ちょっとない。うちはまあ基本的には同じ骨盤矯正でも人に合わせてちょっとずつカスタムする場合があるんでね。そういう感じです、そういう感じです。床には座らないでください。床は座る場所じゃねえいいでしょ、いいです、念押ししてやりましたけど、床はね違うから。だからこういうソファーもダメなんだよ。
こんなソファーでコーヒーテーブル置いてパソコンなんかでも最悪だから、そんな腰痛くなる決まっとるやん。で痛くなる基本的にはね、同じ姿勢でずっといれば痛くなる。あとこうはまっすぐ立ってこうね、 S 字のカーブができてなきゃそれは痛くなるか、それ深すぎても痛くなるし、程よくで、こういうピシッとしてる姿勢が苦しかったら耐えてください。それが筋トレです。この姿勢を保つ程度の筋トレ一番いいんですよね。そういうことです。でお腹もクッと引っ込めてシャキッとしてればいいんですよ。僕はそうするとこう胸板がもうさ、生きた胸板ですみたいな感じになっちゃうからですよ。すごくこう嫌なんですけどね、まあ、そういうことで、まあ、参考にならないと思いますけれども、だいぶ参考になったと思うんですよ、これは。あ、そうか。まあ、来いっていうことでね。まあ、来い。来てる人はね、そのまま本当にね、あれですかね。ということです。ご視聴ありがとうございました。よかったら、チャンネル登録の方、よろしくお願いいたします。キモ。